DJ ストーライト。アロハこんにちは、 DJ ソーライズメロージャム TV ファイナルファンタジーレコードキーパーやっていきたいと思います。はい、今回もやってきましたシリーズハッピーラッキー装備召喚、今回はファイナルファンタジー3です。早速やっていきましょう。毎日更新シリーズハッピーラッキー装備召喚カウントダウンガチャですね。今回はファイナルファンタジー3です。全シリーズ回して毎日更新中です。それでは早速回していきましょう。ファイナルファンタジー3、欲しいのなんだろう。暗闇の雲、クラクモ姉さん未所持出たら嬉しいですね。さあクラクモ姉さんお願いします。はっ、おっとい、未所持なんでもいいです。ステアップしたいな。さあ来い。これは何なんでしょうか、これは何なんでしょうか。おっとかぶりのイングス先生。それではメンバーチェックワンツーしていきましょう。はい、まずはルーネスさん、ルーネスさんから見ていきましょうか。ルーネスさんなんですが、シンクロ覚醒2個持ち、オーバーフローギリミットブレイクオーバーフローと持っております。はい、まだまだ伸びしろはあるかな。戦機とかステアップがあるのでマテリアも欲しいですね。クラクモ姉さん、暗闇の雲、マテリア持ってないのありますね。マテリア欲しいな。シンクロ覚醒オーバーフローオーギリミットブレイクオーバーフローと、チェイン持ってますね。闇ではチェイン役として連れて行ってます。まだまだ未所持が多いのでこの辺回収していきたいなと思います。ステアップもあるので信用機欲しいですね。あと覚醒もまだ未所持があります。伸びしろかなりありますね。エリアさん、覚醒バースト超絶、マテリアこんな感じ。オニオンちゃん、オニオンちゃんシンクロ覚醒2個持ち、オーバーフロー奥義ですね。あとチェイン持ってます。まだまだ未所持かなりあるので3もまだまだ頑張れそうですね。イングスさん、イングスさんなんですがシンクロ覚醒持ってますが、ちょっとスタメンから落ちる候補ではありますね。はい、アルクーさんなんですが、アルクーさん覚醒持ちであります。覚醒2個持ってますね。なのでシンクロチェイン手に入ったらスタメンっていう感じになります。スタメン待機組ですね。なのでアルクー先輩を大体って感じですね。レフィアさん、レフィアさんは見事に何も持ってません。デッシュさん、デッシュさんは一番に新奥義持ってますね。新奥義覚醒持ってますね。意外は意外。チェイン雷、はい、そんな感じで今回はファイナルファンタジー3のガチャでした。シリーズアッピーラッキー装備召喚カウンターガチャ残り2と1ですね。あっという間にカウントダウンガチャ毎日更新ですが、そろそろ終了になります。フェスがもう近づいております。シリーズハッピーラッキー装備召喚毎日更新しているので、もし気になるシリーズがあれば過去の動画から見ていただけたらなと思います。フェス皆さんで盛り上げていきましょう。 DJ ソラーズメロージャム TV ファンタジーレコードキーパー、コンスタントに更新頑張っていきます。チャンネル登録よろしくお願いします。サンキューマハロー。